作るよ。作りました。見る？はい、お腹すいた？今日はマグロですよ。待ってろ。よしよし、食べよう。マグロ食べよう。ね。うん。よいしょよいしょ。出てんな。出てんな。これ使ってんの？その子たちは。使ってるよ。あっという間に入らなくなっちゃうんだけどね。最初入ってたよ。
飯食ってきな、ほら。食べると必ず乗ってくる。飯をありがとうっていう、あれじゃねえの。撫でる。ほら、なんか来た。ほら、白ひげ入ってるみたいになってる。食べ方が汚いとこうなっちゃうな。この子ついてないでしょ、別にほら。目立たないんじゃないの？あ、そういうこと？うん。なるほどね。あれ。どう出たのお父さんと。お父さんと遊んでたの。気持ちいい気持ちいいしてたの。お腹がおぶぐ攻撃全くしないっていうか、うちの子は誰もしないよ。なんで？なんか俺たちそんな絶対的服従やったっけ？いや、服従の生き物じゃないからね。じゃあどういう気持ちなの？それ嫌がったらやってやればいいじゃん。なんでこいつはそれやんない？犬って逆になんで犬は噛むのじゃん。どう違うの？わかんない。信頼してんだよ、人間のこと。何このお腹嫌なんだ。そうかじゃあいいよ。じゃれても噛もうとしないもんね。犬みたいに。防衛本能がないんだよ。いや、あるよ、めちゃくちゃある。猫の方が強いと思うよ。別に餌あげてねえし。泣いたりとかないですね。2匹だからね。あ、そっか、2匹ってすごいな。なんかちょっとお立ち台使ってるし。よかった。すごい。かわいい。何このなんか猫みたいな。猫です。見てる見てる見てる、遊べてるじゃん。抱っこしてる。抱っこできるようになった。できるようになったね。上手、喜んでるよ。あ、なでなでも上手じゃん。やったね。かわいい。できるようになった。すごいね。やっぱそうですよね。